はい、ポケモンブラック続きからやっていきたいと思います。前回チャンピオンロードで終わったので、ちょっとサクッとねチャンピオンロード抜けようと思います。そうだ、怪力とかをね使える子をいずれ捕まえないとな。どうなんだろう、アザマシン探しとかやっぱするとききっと必要だよ。これ待って、どっか確かねなんかあったと思うんだよね。うわー、どっちだろう、こっち。合ってる？なるほど、よかったよかった。で、でもあれだね、なんかその怪力とかないと進めませんよってところはないのがありがたいね。こんにちは。ポケモンに勝たせてやるためのどうすればいいか考え、ようやく答えが見えてきた。おお、なるほど。なるほどね。デビッド、なんかすごいね、なんかみんな名前がおしゃれよね。なんか前回も結構みんなおしゃれだったし、ギギアルじゃなくてギギアルね。これはね違うね、ポケモン変えた方がいいの、ね、よ。シャンデラだと思う、鋼だもんね。鋼に対して炎っていうのだけはねちゃんと覚えてんの。何、うわ、なるほど。うわ最悪だ、うわ最悪だ。頑張れ頑張れ、いけるいける。麻痺発動率高くないですか。放電自体はねそんな回復した方がいいかな。あまりにもだよね、あまりにもちょっと動けなさすぎるよね。あ、やけたやけた。あ、ナイス。ヒダルマ、なるほど。ブルンゲ、やっぱ相手が出してくるポケモンがさ分かるポケモンだとありがたいわ。あれヒヒダルマってさ白いのがいたのってなんだっけ、なんか白いのいるイメージなんだよ。ハラダイコね、私もパラダイコは割と使いがちだったな。あれはいつ使ってたんだろう、私は。ピカブイの時かな。ガマゲロゲ。ガマゲロゲは、シビルドン行こう。デンチュラでもいいんだけど、デンチュラ別に経験値入るからね、ほっといても。あ、違う、この人でも地面なんじゃなかったっけ。電磁波入れとこ。あ、やっぱね、本当にやば。なんかさ、ガマゲロゲっていう名前だけで私大丈夫、本当。エルフンだそう。じゃあ見てる人イラッとしたと思う。なんで今シビルドン出したんだよって。そうだよね。冷静にそう。大丈夫だよね、ティガドレインって確か技マシンあったよね、拾いたいな。そしたらエルフももうちょっとね火力が出るとなるから
うん、麻痺だけ直しとかないとね。麻痺麻痺、不思議な飴ね、不思議な飴も使いたいけど、ま、今じゃないかんだよね。眠気覚まし、麻痺直し、さあ行きましょう。どっちだ、こっち、違いましたね。こっち。上の人も戦うよね、きっとね。で、うわ、どっちだ？こっち。え？降りすぎたこれ。あ、でも。なんかぽいとこ来てない？よし。よし。こんなに苦戦しないといいんだけど、どう？ギガイアス、あーなるほどね、うん、ゴチルゼルでもいけるかしら、ちょっと危うい、変える。ここは安全に行こうか、うん、嘘、待ってよ、絶望なんだけど、マジめっちゃ強いんだけど、10しか耐えないのね、そっか、まあしょうがないね、エルフーニャ、まあそれはきついものよね、うん、あ、そんなもんか、終わった。いやまあでもいい仕事をしたよ、うん、待って、もうゴチルゼルでゴリ押す、うん、それしかない、それしかない、はい、いけたいけた、おめでとう。シビルドン、シビルドンはうちはちょっと微妙よね。あ、すごいレベル高い、なんか敵出てくるとわかるけど、やっぱ動きかわいいよね、すごいかわいい、やめて、サイコショック、防御そんなないイメージなんだけど、やったなのか、電池で良かったね、経験値だけはいただけたね、うん、やっぱさ、さすがチャンピオンロードだよね、まあ私の手持ちが弱いだっけっていうか、まあ私が弱いっていうのが一番の原因なんだろうけどね、まさか3体もやられるとはちょっと思わなかったよね、みんな頑張ろうね。お前が頑張れよっていう。もう
ドリマチャンピオンロードをクリアしたら、まあ、レベル上げも兼ねね、ちょっとうろうろして、マザマシンも手に入れて、っていうね。下回る。ああ、なるほどね。うん。こっちからも行けましたよっていうね。待って、もう終わりこれ、っぽくない？この下に道具落ちているようだけど、こんな長い坂滑って下る勇気はないよね。え？どこ？どこよ？あ、待って、あ！あれのこと言ってんの？最悪だ。なるほど。じゃあちょっと取りに行くとこまでちょっとカットしようかな。よし、戻ってきましたよ。なんだろう。あ、ワイルドボルト。なるほど。やった。これは取っといてよかったですね。で、そう、戻ってる時に思ったんだけど、なんか一箇所さ、私多分降りてないとこあると思うんだよね。まあそこが果たしていいあれなのかわかんないけど、ここの、これ？こっちが降りてるからこっち降りてないのよ。こっち何？ただ降りただけ？ただ降りただけでしたね。はーい。ではね、サクッと行きましょう。あの方敵じゃなかったので、うん、これでもしついちゃったら、そうね、どうしようね。秘伝マシン要員の人を捕まえにまず行こうかな。誰がいいんだろう。なんか怪力とかもろもろ覚えれる人がいいんだけど、もうビジュアルは問いませんって感じよね。うん、お、あ、着いたよポケモンリーグ。誰あんた。ポケモンリーグは純粋に強さのみを追い求め示す場所。その示す方法は至ってシンプル。指定のチャンピオンに勝つことだけである。誰からでも挑戦できるし。いいえ、もういけちゃうんだね。ここは特に何もないと。初だ、初チャンピオンですよ。まあ不安だよね。四天王って私本当に不安なのよ。なんか買おう。まあ四天王に挑むっていうことも考えると、やっぱ回復の薬はもうたくさん持っといた方がいいんじゃなかろうか。元気のかけらも買っておきます。すぐ私死んじゃうんで。何でも直しは結構持ってるね。よし、あなたは何売ってるんですか。あー、すごいいっぱいある。ちょっと待って、欲しいな。ゴージャスボールね、大好きなの。10個買っとくぐらい。ではですね、ちょっと今回は、まあ、挑まずに、ちょっとこれから、誰か一匹預けます。エルフン預けます。で、いろんな場所をちょっと、飛び回ろうと思います。あ、てかもう一人は預けた方がいいのかな？その、ね。まあ、いっか。どこ行こうかな。とりあえず、コメントでいただいていたので、ここかな？違う。吹き寄せじゃなくて、タワーオブヘブンでもなくて、塔でもなくて、え？何ここ？あ、ここだ、ここ、ここ。古代の城に、シャドボかな？がありますっていうので、
え、それは取らざるを得ないと思って。ちょっともう一体預けとくわ。怪力とか覚えれる人捕まえた時にすぐ手持ちに欲しいので、うん、誰だろう。シビルドン、ここでも全員レベル44なんだ。でシビルドンかな。はい、よし。ではね、塩探検に行きましょう。言われてみれば城もそんなに探索してないもんね。あと城周りの敵の方たち全然倒してない。まあでもレベル低いしね、あの人たちね。別に今すぐ倒さなくていけないわけでもないしね。ああ、よいしょ。で、あんまり触れ合いたくないので、はい、さあ行くよ。城の中にあるのかな、多分そうだよね。さすがに砂漠ではない。砂漠のあ、全部終わったもんね、このね。ここ砂漠ではないよね、別にね。そう、リゾートデザートよ。あったあった、ここここ。あ、でもどうなんだろう、その必要かな、やっぱり。いらないかな。まあ、こうやって多分落ちるところにあるんだろうな。落ちないようにね。冷静に、冷静に。ここは落ちていいんだよね。髪の毛死んじゃうだろうな。ね。ここも多分。待って、ここにあるじゃん。これどうやって取るんだ。これ一番奥からでいける？いけそういけそう。これ？うわ、なんか知ってる。なんか捕まえたこともないし、使ったこともないけど、なんか割と好きかも。でもね、ゴーストタイプとかはあった。シャドーボール。こんなところにあったのね。これ取って帰るべきだったよ。ではですね、これでまあ帰るんですけど、そうね、次どこ行こうかな。こればっかりはさ、何かしらちょっと、あ、これ待って、帰るのどうしたらいいの。穴抜けの紐で帰れる。よし、ちょっと調べるしかないよね。もうその技マシンのありかとか、なんかそういうのね。はい、ですね、いろいろちょっと調べたんですけど、ギガドレインってないんだね。ギガインパクト、私見間違えてたみたい。ギガってついてるから。なんか前パッと、わざましにちなみにピーって見たときに、あーと思って、今ちゃんと見たらなかったね、そんなのはね。ということで、なんかこれ以外別にそんなに今すぐ、絶対に欲しいっていうのはないかなと思って、なんか大体ね、殿堂入り号とか、あとなんか、ジャイアントホールだとか、と行ったことない場所とかが多いので、まあ、これで多分大丈夫かなって、まあ、ちょっとね、不安はありますけどね。ということで、もう覚えさせましょう、まず。これですね。そうなんだよな、ブルンゲルも覚えれるんだよな。まあでも別にシャンデラだけでいいだろうっていう感じよね。どうだろう、
状態以上にする余裕がないから、はい、そうだね、ブルンゲルにシャドボ、意外とあったらいいかもなって気は確かにするけど、ヘドロ爆弾誰か覚えれないねえ、覚えれるんかい。ブルンゲルちょっとヘドロ爆弾でも覚える？意外とありっちゃあり。でもね、忘れさせたい技もそんなにない。あー、自己再生な、別に使わないか。だったら薬使うもんね。うん、薬使う。私ヘドロ爆弾を使うタイミングがあるかどうかもわからないけどね。エコーボイス、うん、個人的にね、メロメロは結構好きだから使いたい気もするけど、シャドウクロいらないよね。あ、ボルトチェンジってあれなんだ、特殊カウントなんだね。なんかイメージ的に物理だと思ってた。え、ラスターカノン強くない？でも絶対うちの子無理だと思う。だって鋼でしょ？だよね。あ、てか手持ち戻すわ。手持ち元に戻して、一回挑みますか？うん。なんか今噛んだな。甘噛みしたけど。お時間的には結構微妙。まあ、わかんない。カットしてるからどうかわかんないけど。一回挑んでみて、まあなんか、現実を知るというのも大事かもしれないよね。絶対レベル低いでしょ、私。うん。レベル低いし、まあ、ちょっと手持ちもね、そんな、全然ゴリゴリではないので。ちょっと待ってね。意外と覚えれない？シビルドン？覚えられる。え、シビルドン何、優秀じゃない？ちょっと待ってよ。シビルドンいらない技あるか？神砕く。10万あるんだからチャージビームいらないでしょ。でも私、鋼って何が弱って、何に刺さるかよく分かってない。覚えさせたのはいいけど、それこそちゃんと、見ながらやらないと分かんないと思う。タイプ1のやつ。マンホールはいらないかな。じゃあこんなもんで行ってみますか、一回。行けちゃったら、行けるとこまで行こう。うん。四天王どうだろうな。頼もう。はい。おお。あ、すごい、何？あ、これね、こういろんなとこ行けばいいんだ。それぞれにいるってこと？何？ゴーストタイプだ。待って。あ、いきなりゴースト？ちょっと待ってよ。いや、これ私がここに入ったからいけないんだよね。怖いな。誰がいいんだっけ？ゴーストだから、エスパーは、刺さるんだっけ？刺さんないんだっけ？もう不安になっちゃう。ゴーストでしょ？刺さんないよね。ゴーストにはゴーストかな？確か。え、シャンデラでいける？なんかシャンデラにちょっと荷が重い気もするけど。なにこれ？笑わないで。うわ、なに？だって私、悪タイプとか持ってないからさ。悪タイプ持っとくべきだったな。その男、瞳に暗き炎をたたえ、ただ一つ正義をなすため、自分以外のすべてを
5番。あ、そうなんだ。挑戦者の方ですよね。ホストポケモン使いの視点のしきみ、服かわいい服かわいい。あ、でも4体なんだ。もうちょっと持ってるイメージだった。あ、さっき見た人だ。あ、レベル高いわ。レベル上げしよう優秀。シャンデラさすがです。ゴルール。あれ、ゴルーグって私なんかあれだ、あのちっちゃいのが進化したんだ。でもなんか見たことある気がする。映画いた？どれかの映画出てなかった？見たことある気がするわ。お、ブルンゲルじゃん。ブルンゲルだったらシャンデラ使わなくてもいける。シビルドン意外と戦えてるぞ。10万ボルト。まあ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 、波乗りなら、まあまあまあ、よし。封じ込められたんだけど、嫌な感じ。シャンデラね。うちもシャンデラで行こうか。いや結構普通に戦えてて嬉しいな。レベル50 半端ないね。うわ、そりゃそうだよな。うわさすがに倒せない。そう、いや、ブルンゲルさ、スピードが遅いじゃん。まあ、でもゴチルゼルも遅いか。てか、ゴチルゼルでちょっと削っといて、っていうのが理想。一撃耐えて。一撃耐えて。うお！耐えた。少ねえ。やった、当たんなかった。よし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 。熱い展開これは。まあまあいいです。で、残りはちょっとブルンゲルに頑張っていただきましょう。頑張れ。一撃耐えればいけるからね。先生の爪仕事する。よし、勝てました。グレートです。ですよねですよねって、ごめんなさい。まずポケモンに謝らないと。私のせいで辛い思いさせちゃって本当にごめんね。あなたは悪くないです。こうなるのは勝負の常、それを踏まえて私も四天王してますから。やったー、勝てた。1人目、嬉しい普通に嬉しい。なんなら私普通に1人目でもう無理で、次回までにレベル上げしときますっていう流れになるんだろうなって踏んでたから、正直嬉しい。いや、シャンデラ大活躍ですね。あとゴチルゼルもいい仕事をしたよ。さあ、ということで2人目いっちゃいます。
じゃあもうこっちだよね、順に行きたいよね、こう左右からね。何これ、え、何これ、何タイプこの人、電気とかかな、電気だと結構やばいかも。電気に有効なポケモンがいない。ちょっと待って、え、そうだよね、うちって電気は無理なんだよね。鋼かな、それとも、でも鋼でもきつい気がする。だって鋼って炎でしょ。だから一回ちょっとシャンデラで行ってみよう。うん、仕方ないわね。うん、え、格闘だって、ちょっと想像と違ったんだけど、あ、そうなんだ、格闘タイプの方ね。あ、格闘っぽい、あ、でもイケメンだったよ。なるほどね、こうなってくるともう無理よ。まあね、ここはゴチルゼルで戦うしかないので、そうね、ちょっと削っとく、ちょっと削っとこうか、うん、強いなって本当に思ってる。まあしょうがないしょうがない、格闘か、そうかそうか、頑張ろうね、ゴチルゼル。うん、えい、赤になってから使うと思ってたそんな甘くねえよって。もう一回サイコショックでいっか、打撃出してきたら嘆き出すよね。あ、じゃあ嘆き出してきたから打撃出すよね。どうだろう。コジョンド。コジョンド。あ、好き。ビジュアルすごい好き。かわいいよね。ひるんでしまった。頑張れ。よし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 。レンチュラに経験値上げる必要ありますかって感じではあるよね。いや、わかんない。この後レンチュラ大活躍かもしれないから。あ、待って、向こうのが早いの。ああやばい、突然訪れたピンチ。ごめんね、エルフン、あのエルフンにはちょっと壁になってもらうわ。うん、いやだって正直ゴチルゼルがいないと無理だもん。まだだって最後の1体残ってるわけだからね。当たらなかった、ナイスです。待って、すごい傷薬の数が足りないあ、でも満タンの薬あるからいいかな。どうだろう、怪しい、怪しいよね。うん、そんなに食らうんだ。追い風入れとこ、まあ大丈夫、追い風入れたから、うん、頑張ろう、ゴチルゼル、いけるよ。うわ、その微妙な残し嫌だね。まあだろうね、だろうね。
本当にちょっと残るじゃん。騙し打ち。追い風やんじゃったよ。ローブシン。なるほどね。なるほど。でもあれだな、ジムリーダーのビジュアル好きだな。ジムリーダーじゃないわ、四天王のビジュアル今のところ二人とも好きよ。よし、不意打ちって強かったっけ。なんか強かったイメージはある。切り裂くいらない、切り裂いてる場合じゃないのよ。それは尊いと思う、ありがとうね。さすがだな。他の四天王とも戦いさらなる高みを目指せ。はーい、なんとか二人目までいけましたね。いや、なんかここでやめてもいいんだけど、もうここまで来たら残り2人いきます。でその先はね、さすがにちょっと今回はきついかなと思うんだけど、ただ勝てるかどうかは見てよっていう。さっき水があったからさ、水で十分よ。でよし、行くぞ。まあ、もし負けたとして、もう一回最初からってなっても、ここ二人はなんか大丈夫そうな気がする。なんだこれ。炎タイプではないわね、絶対。ビジュアル的に。エスパーかな。ぽくない？エスパーっぽくない？わかんないけど、今日はどういう日かな。続けざまに挑戦者がやってくるとは。四天王ギーマ、その役割に従いお相手するまで。何ポケモンなのか紹介してくれなかった。え、イケメン、イケメンじゃない？イケメンにはちょっと甘いのよね、私。え？思ってたのと違う。この、え、悪ってことか。悪か。悪は、結構きつくないですか？ゴースト効かないよね。うわ、きついべ。意外と耐えた。よしよし。悪は。うちだとデンチュラか、デンチュラ頑張ろう。いっぱい経験値あげたじゃない。頑張ろう。まあ使うだろうね。やけど治ったの痛い。そう、あれ、この人悪じゃない。大丈夫大丈夫大丈夫はない。あ、いっそさ、いっそよ。薬を2回使わせるっていう手もあるよね。使ってくるよね。終わった。待って、2人やられたの痛いんだけど、どうしよう。
それは使うよね。まあ使うよね。攻撃力上がってるもんな。ダメだ全然ダメだ。どうしよう。だって自信過剰やばいでしょ。ピンチ普通にピンチです。こいつ格闘なんだ。じゃあ弱点が格闘なのかな。今パッと見たんだけど、飛行2倍だって。飛行いねえんだ。うん、死んだな一撃死だよこんなの絶対。ですよね。あ、待って、これ勝てないやばいやばい、終わった。初負けですね。初負けではないけど、もうだってどうしようもないよ。宿り木入れたとてね、宿り木のあれじゃもう追いつかない。悪格闘なんだ。ああなるほどね。だから私が持ってる人たちなんて大体さ効果ないのよ終わった。今だとフェアリーが刺さるんだね。もうこの時代フェアリーないもんね。うん、辛いわ。あと神砕くがまあ刺さるからね。ゴーストとか多いからね。ほら。うわぁ。いいですよ、お金ぐらいは。全然。ということで、そうね、刺さるのは格闘飛行だもんな。まあちょっと突破できるようにね、レベルを上げるか。そうだよね、手持ちに関しては最悪エルフンは抜いてもいいかなってちょっと内心思ってはいる。あ、もしくはデンチュラ正直いやまあって感じですね。でもゴリ押せば勝てる気がするんだよね、正直。なのでちょっと頑張りますなのでレベル上げを頑張ろうと思います。全員50ぐらいあったらいいかな。全員50はきついぞ自分で今言ってから思ったけど、そうだよね。なんかメインで戦うところ、シャンデラ、ゴチルゼル、ブルンゲルあたりは50ぐらいあった方がやっぱ安心はするよね。はい、ということで、まあ次動画を撮るタイミングまでにどれだけ上げれるかわかんないんですけど、少しまあレベルをね、上げようと思います。はい、ということで、今回この辺で終わりたいと思います。次回こそ四天王全員倒そうと思います。ということで、まあ、これで終わりたいと思います。バイバイ。